はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 FF タクティクス、続きをやっていきたいと思います。ちょっとレベル上げをすると、前回の終わりに言ったんですけど、もうちょっとイベントが続きそうなので、そっちを勝たしてからレベル上げをしていきたいと思います。マンダリア平原に向かって足を進めますと。で、ここもちょっとまだ最初なんで、パーティー編成は組んでいきます。ラムザを置いて4人しか出れないのか。フィッシャー入れて、アイテム紙なるべく多く入れたいんだよね。ちょっと長期戦になったとしても、やはり安全に戦っていこう。まだ攻撃1回復1で、ディリータは出てくれるはずなんで、で特にまだ全然ジョブチェンジとかはできないんで、ラムザに前回手に入れたミスリルナイフを装備させたくらいですかね。あとポーションをね、大量に買い込んだ、10個くらい。こいつまだ息がある。分かりきった質問をするな。伯爵さえ手に入ればいいんだ。そうだったな。恨むならてめえの運命を恨むんだぜ。しまった、北天騎士団のやつらだ。ムクロ領団の連中か。誰か襲われているようだな。なんかついついさ、幻影旅団って言っちゃいそうだよね。倒すか助けるか、まあ、助けるのが先決でしょう、人道的に。北天騎士団の名誉を傷つけてはならない。彼を助けるのが先決だ。あいつ死んだら終わりだよね、多分。剣士アルガスを救出せよ。ディリータ早いな。毎回こいつ最初に行動するね。援軍か、助かった。え、結構攻撃力はある。レベル2、ちょ大丈夫これ、やばくねえか。お、やった、かわしてくれた、すげえラッキー。こいつあとヒットポイント10しかない。16、もう逃げてくね。敵多くね。あれ、なんか、うお、もしや投石10、それなりに食らう。え、これほんと大丈夫、やばくね。もう突っ走るしかない。ガッツ、おまじない、アイテム、ポーション。ポーションちなみにあのアイテム投げらんないんで、1マスしかできないですね。おまじないってなんだっけ。あ、そうかそうかそうか、ポイント回復か。とはいえ遠距離にはできないんで、アイテム紙は移動力が少ないの、3しかないね。多分見習い騎士は4あるよね。ちょっとこれさ、アルガスとかマジ大丈夫。なんでモンスターがいる。ディリータ、お前どこ行くんだ。いやいや、突っ走りすぎでしょ。なんで体当たりしてんの。一応倒したけどさ、もう28しかないよ、ヒットポイント。あ、投石俺に来た。いや、それはそれでいいや。
あそこはもう動けないのか。こいつで突っかかって、じゃあポーション使ってあげよう。まあ、おまじないはする必要ないからね。早くナイトとかになりたいな。でアイテム C 待機しとこう。なるべく早く行動が回ってくるように。全員が全員投石できるわけじゃない。こいつ投石できるね。まあでもね、石もね、頭に直撃とかすると大ダメージを負うからね。ひっかく、こいつちょっと回復しながら寄せよう。ディリータがマジ何してんだこいつ。いやほんと何してんの。少し死を覚悟でここに行こう。場所的に詰まるところでよかったね。タコ殴りに会うことはない。使うか。であのモンスターはディリータに任せよう。あの位置だったらさすがになんとかしてくれるでしょう。アルガスって減ってるんだっけ。こいつが減ってない。大丈夫だ。アルガスも行く場所がなくなってんだ。ゲーあっちに行き出したんだけど。モンスターはねカウンターしてくるんだよね。ラムザに変わった。まあ、でもラムザはなんとかなるんじゃないかな。ゲー、フェニックスの音か覚えてないから死んだら多分死んでしまうぞそのまま。 75% か。いやこうしよう。こいつは怠慢だな。負けそう。攻撃範囲には入らない。一応アルガスとディリータがいるけど。何こいつマジで何なの。謎すぎる行動が。22か。いや、やっぱラムザも回復させたいな。ポーション買い込んでよかった。ジョブレベルアップ。いけるか ?19。当たれば倒せる。75%。外した。フィッシャー、お前はどうだ?全然ダメだな。こっちへ逃げよう。こっち何があるの。あ、投石があるじゃん。8。今どこにした。0。当たんねえな。いいや。で自分が減ってる。こいつも減ってるけど多分届かないよね。アイテムは直線的にしか行かないから、なるべくやっぱ死者を出したくない。動くと行動が少し遅れるでしょう。行けアルガス。もう経験値がもったいないとか言ってらんないからね。ハートを盗む。そんなん使ってくんの。チャームされた。マジかよ。危険すぎだろ。いった。しかもクリティカル食らった。いや勘弁してよ。アルガスの投石か。てかディリータがマジ何の役にも立ってないのがさ、イカれてんだけど。
してんの本当に。やばい、やられる。ラムズ死ぬぞこれ。け、ポーション使いやがった。あいつに使うのかよ。いや、ラムズ死ぬよこれ。このままだとガチで死ぬ。回復させるか。普通に回復だよね。いやだってこれ最初の戦闘だよほぼ。こんなに苦戦する。ちょっと待ってね。なるべく囲まれない位置に行きたいんだよな。ここにいたい。こいつはここに、いやもうここにいよ。フィッシャー、こいつ倒せるかな。1916、倒せねえけど、いや攻撃しとこ。アイテム紙もラムダが9減ってんのか。いやちょっとでも回復しとこ。もったいないなんて言ってる暇はない。どっか行けやマジこいつ。アルカス、お前が誰かを攻撃するんだ。やばい、こいつ次下のやつに攻撃されて死ぬな。100%か食らうの。あ、に、あ、あいつを殺しにかかってきたか。やられた、まあ、一般兵がやられるのはもうしょうがない。ディリタ行け。ようやく攻撃をしだした。しかもなぜか体当たり。何なの。なんか反撃されないとかなんだかな。あ、あのクリスタル絶対バグられるよ。ひどくない。かつ投石ミス。ここでタイマー張るか。またほら、でラムザを回復させる。ポーション、いやどんどん使ってこう。安いからね。でこいつがすげえ厄介。18も食らうのかよ。あー、ようやくチャーム解けた。まあ、ディリータはまだまだ持つな。ようやく戦場に来たからな。よし、アルガスも攻撃に入る。これ倒したっしょ。アルガスのレベルが上がった。よし、いけいけいけ。これでこいつも倒せるね。もういいよ、今は経験値がどうこう言ってる時ではない。数を減らしていく。よし、痛い。そしてラムザもレベルアップ。これここにいよ。ポーション6個。敵は残り2体。ジョブレベルアップ。行く場所がないな。完全に回復しきってるね。いやもう多分大丈夫だなこれ。で左はもう任せよう。 OK。ディリータが攻撃して、でラムザが最後攻撃していけるっしょ。いやーきつかった。一応ラムザ回復させとこう。ちょっと映像が乱れてしまいましたが、じゃあこれで、んー、やっぱり横金子 95% って外れるかもしれない。
ここなら 100%。 よし、 OK。 これでここのイベントが終わったんでレベル上げができんな。しかし伯爵様が、伯爵ランベリーの領主エルムドア公爵のことか。公爵かどうか知らないけど、お前らはガリランド士官アカデミー士官候補生、君の力になれると思うよ。詳しく話を聞かせてくれ。700円、ポーション、ポーション、使ったポーションの方が代償はでかい。俺はアルガス、ランベリー近衛騎士団の騎士。騎士、いや騎士見習いさん。なんでお前らだって一緒じゃねえか。僕はラムザベオルグ、こっちは親友のディリータ。ベオルブってあの北天騎士団のベオルブ家、そいつはすごい。なんてラッキーなんだ俺は。お願いだ、公爵様を助けるため北天騎士団の力を貸してくれ。どういうことだ。伯爵様はまだ生きている。奴らに誘拐されたんだ。早く手を打たないと伯爵様が奴らに殺されてしまう。公爵か。そうなったら俺は一体。だから頼む、手を貸してくれ。まあ落ち着けよ、死ぬと決まったわけじゃないんだろ。ムクロ両団だって誘拐したからには何か狙いがあるはず。何かの要求があったかもな。それに僕らだけじゃどうしようもない。大体エルムドア公爵が誘拐されたんだ。イグーロスじゃ今頃大騒ぎだよきっと。まずはイグーロスへ行き報告するのが先決。分かった、そうしよう。よし、ここであとこことここを行き来すれば敵が出てくると。そしてまたイベントが始まったな。なあお前気づいてたか。気づいてたって何。あれお前髪型変えた。それはどうでもいいんだよ。酒場のメニュー見てみろよ。メニュー、あ、本当だ、何か増えてる。コロシアムに共同戦線、最近増えたらしいんだよ。俺も噂で聞いただけなんだけどさ。何でもコロシアムは他のやつらと試合ができる。そりゃ力試しにいいな。試合だから負けても死ぬようなことはない。共同戦線ってのは、共同戦線は依頼主が2組の冒険者を募集しているらしい。なるほど、協力して仕事をしなきゃいけないってことか。今はまだ依頼も少ないがそのうち増えるんじゃないか。癖のある依頼が増えそうな気がするな。なかなか面白そうじゃないか。それだけじゃないぜ、ここからが重要なんだ。どうやら両方ともとんでもないお宝が手に入ることもあるらしい。なんだって。それじゃあ今から行ってみようぜ。まずは相手を探さないとな。あんたもやってみないか。挑戦したくなったら俺に声をかけてくれ。よし、じゃあちょっと編成を見てみましょう。誰だっけ、なんか誰かのなんかのレベル上がったよね。アイテム値だっけ。じゃあみんなレベル1だな。あ、増えてる増えてる。ナイトとかになれるね。ナイト、弓使い。弓使いって言ってもさ、そもそも弓売ってなかったよね。魔導士系の武器は売ってたけど、まあちょっと当分はまあ見習い騎士でアビリティを覚えつつとところですかね。見習い戦士も何気に結構重要なの持ってるからね。まずは250、あと2貯めて取得 JP アップ、これは覚えたいよね。あとムーブ1も覚えたいし、見習い戦士で覚えたいのはまずエールと、取得 JP アップとムーブプラス1で、さらにナイトってなんか、ナイトはねそんなないんだよね。装備武器ガード、要は武器でガードができるようになります。縦装備、銃装備、剣装備いらないな。ナイトは特に覚えるのない。あとアイテム誌か。だからアイテム誌の最終的にはだからオートポーション、ここにつけるのはまずオートポーションでしょ。でここ JP アップでしょ。でここになんだっけ、ムーブプラス1をつけていけばなんとかなるんじゃないかな。
で、あと最終的な条文、最終的っていうのもあれだけど、とりあえず文句になりたいんだよね。スピードセーブ、やかわし、精神統一、ジャンクプラス1はいいや、チャージ。まあ、白魔同士はケアルとかね、ケアルジャとかがあるけど、レイザー、レイズ、まあ、いつものおなじみの感じですね。これもういきなりケアルガとかも JP 貯めれば覚えられるんで。で、ホーリーがあります。リジェネーター、リジェネがかかる。魔法防御力アップ。黒魔同士は、まあ、ファイア、からサンダー、ブリザード、フレアと。で、魔法返し、魔法攻撃力アップ。あとナイトとかね、弓使いのレベルを上げていくとまたジョブが増えていきますと、いうことで、じゃあ今度こそちょっとね、レベル上げの方をしていきたいんで、じゃあまた今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。